地獄の登り方やぞこれ。ただ一個気になってるのはスカッターアイスバーン。もしそうだった場合、スカッカって出るかな。アイスバーガーだけなら分かるんですけど、スカッカってやっぱそのあれ偽物じゃないんじゃないかな。スカッカはつけれない。結局どっちも言ってる。今どっちも言ってる。うん。